ブルス対決を行いたいと思います。それではスタート。しゅんちゃんチャンネル、さて始まりました。バルボッサさんとドラミさんと2対2の対決になります。早速ストライクです。続いてパパ、今日パパは5ゲームを投げていて最高168を出して調子がいいはずですが、お、ナイススペア。続いてドラミさんです。いつもシュンとは仲良くしてもらってます。パパ、スペア取れるでしょうか。いけ、あ、ナイススペア。さてドラミさん、スペア取れるでしょうか。お、ナイススペア。ドラミさんもいつも安定した投げ方をしていただいているので、あ、惜しい。今日はハンデなし対決ということになっております。いつもバルボッサさんとドラミさん、おー、ナイス。ダブルです。日頃からバルボッサさんとドラミさんには対決をしてもらって一緒に楽しくボーリングをさせてもらってます。パパストライク取れましたね。お、シュンもナイスしてよ。今日は7ゲーム投げてますがアベレージが160をずっと超えてる感じで、シュンも今日は調子がいいですね。お、ナイスストライク。みんなノーミスで続いております。惜しい。ストライクが取れなくてなんでって叫んでますね。ターキー取れるでしょうか。おー、気持ちいい。素晴らしいストライク出ましたね。パパここで頑張ってもらわないと。おー、ナイスダブルです。ハンデなし対決なのでノーミスが続くといいですね。お、しゅんちゃんもナイススペアです。
続いてドラミさん、スペア取れるかな。あ、惜しい。ターキー取れました。コースなるでしょうか。4連続ナーキー。しゅんちゃんのスペア、おー、あー残念。さあスペア取れるでしょうか。面白くしてくれてますね。ハンデなしの対決なので相手のミスが勝負への分かれ道になるかもしれません。シュンはなかなかストライクを取れてないので、ストライク取ってかっこいいとこ見せてほしいですね。あ、惜しい。おお、取れた、倒れた倒れた。ナイストライ。いけ。おー、いった、ボース。イエーイ。バルボッサさん、どうでしょうか。おー、さすが。ナイスストライクでしたね。おー、スペア取れた。ナイス。さあ続いてドラミさんです。あー、惜しい。かっこいいストライクがそろそろ見たいところですが、あらなんとか倒れましたね。
さんのスペア入れるでしょうか。さすが。さあ、旬がストライク取れてない分、パパにはストライクを取って頑張ってほしいところ。残っちゃいました。ナイススペア。バルボッサさん、あー残っちゃいました。さあパパスペアを取って、おーナイス、イエーイ。投げるときに、あー残っちゃいました。ワンボックス牽制とワンレーン牽制というものがあります。隣の人が投げている。おー、よく投げました。ストライク、よかった。隣に投げてる人がいるときはちょっと待って、隣の人が投げ終わったら次の人が投げるという、そういうボーリングにはルールがあるんですよね。おー、ナイスだ。さあ、スペア取れるかな。おー、ナイス。178、お疲れ様。 OK、 おー素晴らしいストライクです。さあパパはどうだ。おー、ナイスストライク。この勝負どうなるか。あー足残っちゃいましたね。ペアが取れるでしょうか。どうだ。おーナイスです。さてパパ連続ストライクなるか。ダブル、イエーイ。さあパパがかなりいい点数を取っているので、ここでストライク取りたいところ。あー惜しい。かっこよくストライクで終われるでしょうか。パパいけ。あらまあ、パパが247でしたね。バルバスさんナイススペアです。パパの結果が出たので、あとはドラミさんとバルボッサさんの結果次第になっております。どうでしょうか。あー残っちゃった。スペアを取ってストライクだと180。お見事。取れるかな。あー取れちゃった。
247、178、178で見事春チームの勝ちでございます。の餃子タイム。今日試合に勝ったら餃子そしてラーメンが食べられるとママと約束をしていましたので、見事今日は勝ちましたので餃子を食べる瞬間、美味しいですか？飛んでしまいました。